釧路、根室、十勝地方および日高地方では15日にうねりを伴った高波に警戒してください。北上を続ける台風5号は明日朝にも道内に上陸する恐れがあり、道東では警報級の大雨となる可能性があります。道東や日高地方では7メートルの高い波となり大しけになる見込みです。台風5号の接近に備え、釧路市の漁港では漁船をロープで固定するなどの対策が取られていました。明日も休み出れないからな。俺いつも桂恋に船入ってんだけど、今日もう途中持ってきたのさ、なぎ悪くなるから。道教育委員会によりますと、釧路市や釧路町などの小中学校、高校合わせて21校で臨時休校を決めているほか、根室管内の標津町の小中学校4校で授業開始時間の繰り下げを決めています。